っ端から壊してやる。てれ。お、やるな。これは俺様も負けてられないぞ。ぬぐ。それそれ。おお、気持ちいいな。この体を伝う汗の心地よさといったら。おや、どうしたんだマジコンヌ。手が止まってるぞ。貴様のせいだ。その気色悪い喋り方、どうにかならんのか。俺様はまるで生まれ変わったような気分だよ。破壊活動がこんなに爽やかで健やかなものだったなんて。ああ、ゲーム業界に生まれてきてよかった。あのオカマめ。ちょっとチューナップしてあるから、きっと気に入ってくれると思うわ。気に入るか。別の意味で暑苦しくなってやがって。レッツデストロイ。やかましい。一生黙っていろ、貴様は。うわー、なんかすごいことになっちゃってるね。街を壊しつつ、どつき合い気味の夫婦漫才。ある意味高度ね。私の街をこんなふざけながら壊すなんて。来たか。くれて少しホッとしてしまった。こいつと二人よりはマシだと。いやー、久しぶりだね女神たち。おや、友達が増えたのかい。うんうん、いいことだ。友達は何者にも変えがたい宝物だ。え、こいつ爆発したはずじゃって、なんか性格変わってない。俺様の頼もしい仲間が直してくれたのさ。こうしてもう一度女神たちと戦える喜び、そして世界中を破壊して回れる感動。ああ、生きてるってなんて素晴らしいんだ。おー、パチパチパチ。黙れと言っている。貴様も相手をするな。久しいな、女神ども。心待ちにしていたぞ、貴様ら。ああ、うん、あのさ、シリアスに持ってきたいのはわかるけど、ちょっと無理やりじゃない？うん、私でも空回りしてるってわかる。うるさい、余計なお世話だ。こいつ、かっこいい舞工場を決めてくれるじゃないか。よし、ここは俺様も一つとっておきのやつを。黙れ黙れ。とにかくこの前の借りを返してやる。特にネプテューヌとプルルート、貴様ら二人以上。わかったか。わー、すっごく適当だよ。そうか、お前たちはライバル同士なんだな。お互いを高め合う関係、強敵と書いて友。いいなぁ、羨ましいなぁ。まあ、投げやりになる気持ちもわからなくもないけどね。勝手に盛り上がっているようですけれど、あなたたち誰の町を壊しているかご理解なさっているのかしら。ん？ああ、貴様がリーンボックスの女神か。安心しろ、こいつらのついでに貴様も葬ってやるさ。ついで？私たちも安く見られたものですわね。え、パチって、ひょっとして私も？もういい加減しつこいよ。ネプギアは私のなの。私の。あなた、体の方は大丈夫なの？ご心配には及びませんわ。
自らの国も守れぬようでは女神の名折れ。この者たちは私が倒す。おお、珍しくベールがかっこよく決めた。これは勝利フラグだね。あ、どうしよう、これって流れ的に私も。へい、この国は私たちの手で守ってみせます。本当に流されやすいわね、あなたの妹は。まあ、それがネプギアのいいところでもあり悪いところでもあるんだけどね。ねえねえ、私たちも変身した方がいいのかな。そうね、手加減なしで一気にやっつけるわよ。これで女神が勢ぞろいか。面白い。おい、貴様の戦闘力だけは買ってやってるんだ。な、お前そんなに俺様のことを信頼してくれていたのか。なんだ畜生、今日の汗はやけに目にしみるじゃないか。心の底から頼んでやってもいい。黙ってくれ。いつまでもふざけているんじゃありませんわ。私を怒らせた罪。うおー、友の信頼に応えるために負けるものか。てめえなんかに好き勝手させてたまるかよ。よし、落ち着いていこう。おっ、いたぜ。攻撃で。もっと本気で来い。はっ、いたぜ。もう始めちゃっていいの。おっ、いい声で泣きなさい。いいパンチだ。好きにはさせませんわ。あれば覚悟じゃないか。もっと本気で来い。覚悟。もっと本気で来い。あればできるじゃないか。まあ、いきね。念のためやっておくか。これ以上好きにはさせませんわ。覚悟。やるなこいつ、やるなこいつ。食らいなさい。もっと本気で来い。もっと本気で来い。いつでもいけるぜ。おらおらこいつ、おらおら、できるじゃないか。落ち着いていこう。やるなこいつ。待ってます。いいパンチだ。いい声で泣きなさい。これ以上好きにはさせませんわ。あればできるじゃないか。いい感じだ。遅い、食らいなさい。なぜ、あればできるじゃないか。終わりにしてやるぜ。いい感じだ。お、聞いたぜ。よし、落ち着いていこう。本気で来い。いい感じだ。始めちゃっていいの。もっと本気で来い。お、聞いたぜ。させませんが。お、聞いたぜ。いい感じだ。いい感じだ。聞きませんわ。できた。できてる。てあればできるじゃない。おらおら。よし、落ち着いていこう。癒しの力よ。まあ、あればできるじゃないか。もっと本気で来い。やるなこいつ。覚悟はよろしい。いいパンチだ。もっと本気で来い。せい。もっと本気で来い。やるなこいつ。お兄ちゃん、本気で来い。あれで。やるな、こいつ。まあ。もっと本気で来い。まず、あればできるじゃないか。覚悟はできてるか。あればできるじゃないか。ああ。いいパンチだ。準備も整っていますわ。あればできるじゃないか。食らいなさい。あればできるじゃないか。遅い。もっと本気で来い。いいパンチだ。落ち着いていこう。癒しの力よ。おお、燃えてきた。もっと本気で来い。いい感じだ。覚悟はできてるか。あればできるじゃないか。おらおら、あればできるじゃないか。準備が整っていますわ。や
なあ、こいつ、おう、くらいなさい。いたぜ、覚悟。もっと本気で来い。やるな、こいつ。落ち着いていこう。なあ、こいつ、完全燃焼だ。悔いはない。これ以上好きにはさせませんわ。セグは小尺な、この程度か。ご来い、乗れ。うわうわ、相手の悪かったですわ。乗れ。聞きませんわ。どうしてあげようかしら。まったくいけない。どうです、この程度か。満足したかしら。うわ、覚悟はできてるか。念のためやっておくか。よし、落ち着いていこう。癒しの力よ。生かしては返さんぞ。始めちゃっていいぞ。たまには道具を使うのもいい。覚悟はできてるか。乗れ。この程度か。こしゃくな。見てたね、お姉ちゃん。マルチプルビームランチャー。うわ、少し考えさせてくださいね。もう交代ですの。私が来たからにはもう大丈夫だよ。もう始めちゃっていいの。まったくいけない。どうです、満足したかしら。この程度、一人ずつ始末してやる。よし、落ち着いていこう。癒しの力よ。ずっと私のターンってわけにはいかないんだよね。私で終わりにしてやるぜ。これで魔法は効かねえぜ。ずっと私のターン、私の本気見せちゃうよ。女神の力見せてあげるわ。今ね。生かしては返さんぞ。やろう。どうしてあげようかしら。まったくいけない。どうだ、こんやつね。満足したかしら。どれ。よし、落ち着いていこう。マルチプルビームランチャー。この程度、死ぬがいい、女神ども。こしゃくな、こしゃくな。ザコが引きがってんじゃねえぞ。一気に決めさせてもらう。出なさい、クリエイターソード。見ててね、お姉ちゃん。どうしてあげようかしら。あなた気に入る。だから、とっておきのお見舞いしてあげる。持ってるじゃないか。勝負ありですわね。いい戦いだった。お前たちと戦えたこと、俺様は心から誇りに思う。貴様が
気の抜けるようなことを言うおかげで力が出せなかったんだがな。この人の変身した姿、あれって…おいおい、言い訳は感心しないぞ。戦いが終わればノースサイド。勝ち負けよりも大切なもの、それがフェアプレー精神だろ。どこの世界にフェアプレー精神で破壊活動するバカがいるんだ。もう少しあなたたちの漫才を見ていたい気もするけど、今回は修理もできないくらい粉にしてあげるわ。ここでやられるわけにはいかん。まだやらねばならぬことがあるんでな。やらねばならぬこと？何ですか？話だけは聞いてあげますよ。こいつをこんな風に直したバカに文句を言わんと気が済まんのだ。おい、行くぞ。お、今度は追いかけっこか。よし。待て待て、こいつ逃がすかよ。すぐにとっ捕まえて。バイバイ、またね。ブール、なんで元に戻って。え、ダメだった？ダメに決まってんでしょ。見えなくなっちゃった。右足だけは速いわね。いつもは変身しちゃダメって言うのに、今日はギアちゃんでお腹いっぱいだったんだもん。あ、私としては戻ってくれて助かったのかな。ベール、ごめんなさい。プルルのせいで取り逃がしてしまったわ。気になさることはありませんわ。むしろ感謝を。皆さんの協力がなければ私は国を守ることもできなかった。え、何よ、急に塩らしくなっちゃって。礼には礼を持って返す、当然のことですわ。えへへ、どういたしまして。拍子抜けね。また再戦しろとかわめき出すのかと思って。もちろん決着はいずれつけさせてもらいますわ。あ、ベールさんって真面目な顔するとこんなに美人に見えるんだ。さらっと失礼だね、ネプギア。まあ私も似たようなこと考えてたけど。でもその時のためにはやることが山積みですわね。町の復旧に警備体制の強化、それからそちらの大陸のシェアを獲得する方法も考えませんと。あら、さすがに今のままじゃ勝てないって気づいたみたいね。私は勝利には万全を期すタイプですの。次に戦う時は4人がかりでも指先一つで倒すほどの力の。言ってなさい。この様子ならベールもしばらくおとなしくしててくれそうだね。よかったね、みんな仲良しになれて。私は仲良くされすぎちゃってちょっと困りましたけど。そうね、いきなり向こうに寝返られた時はどうしようかと思ったわ。ネプギアってばひどいよ。いつもは私のこと大好きだって言ってくれてるのに。私たちはそろそろ帰るけど、あなたはここに残る？一緒に帰りますよ。そんな意地悪言わないでください。絶対にこのままでは終わりませんわ。最後には必ずや。なんてかっこいいっぽいこと言ってたくせにさ。なんで毎日プラネティウヌの教会に入り浸ってるのかな、ベール。仕方ありませんわ。ネプギアちゃんがどうしてもこっちで暮らしたいと言うんですもの。私はお姉ちゃんとして妹の希望を叶えてあげているだけですわ。いや、ですから私のお姉ちゃんはお姉ちゃんで、そんなにひっつかないでください。
嫌ですわ。一時だって話しませんわ。ベールが離れないんだったら私もくっつく。とわー、苦しい。お姉ちゃん苦しいから。あー、押し子をまんじゅうしてる。一緒にやられそう。ビーム、ビーム、息が。イヤちゃんモテモテだ。いいなぁ。羨ましそうに見ないの。ほら、あなたにはその…プルルートには私がいる、でしょ。あ、この先に…先に何？何を言おうとしていたのかしら。二人はすぐ喧嘩するんだから。あの、ベールさん、同じメモリーコアの女神メモリーを使ったら姉妹になるという話、私も聞いたことないんですけど。まあ、そうなんですね。でも、私の国にはそう伝わってますもの。嘘ですよね。こういうのは言ったもの勝ちですのよ。そうですか。それにしても、ほらほら、ネプギアちゃん、遠慮しないで、もっと甘えていいんですのよ。ペールさん、本当に話して。なんか柔らかくて気持ちよくなってきた。こっち来てからお姉ちゃん冷たかったり私を見捨てたりしてるし、この際ペールさんがお姉ちゃんでも。ずるいよベール、体で誘惑するなんて。あなたの性格の悪さなんとかならないのかしらね。今日という今日は我慢できないわ。ふん、性格ひねくれまくりのてめえに言われたくねえな。二人とも、いい加減にしてくれないと。私が悪かった。だからな。騒々しいことこの上ないですね。すっかり女神のたまり場になってしまって。皆さん、少しはお仕事してくださいね。
トロールパトロール、ラムちゃんと一緒にパトロール。ラムちゃん、そんな大きな声で。いいじゃない、私たちはいいことしてるんだから。だったら堂々とやんなきゃ。でもみんなに見られてる、恥ずかしい。もういつまでもそんなこと言ってちゃダメなのよ。私たちだってそのうち立派な女神になるんだから、人に見られることくらい平気になっとかないと。でも女神？女神だと？ええ、そう言ってたわ。だとしたら、あ、そっか、こんな可愛い女神が街中を歩いてたらびっくりもするわよね。ふふん、いいわ、私たちを信仰したいって言うならいくら。女神、女神は不要な存在。女神なんかがいるから俺たちは。そうよ、女神なんていなければ。え、なんなのよ。きっと市民団体の人たち。なんか目が怖いわよ。なんで女神って信仰されるもんじゃないの？市民団体の人たちはその反対だから。捕まえろ、女神を捕まえろ。絶対に逃がすな。女神が治める国なんていらないのよ。ふざけるのも大概にしろ。貴様が余計なことをしてくれたおかげで。もうごめんなさいってば。てっきりマジェちゃんは爽やか系が好みかと思って、そんなに前のコピリーちゃんがラブだったなんて思わなかったのよ。だから誰がラブだ。お前さん、男の趣味が悪いの。悪いのは男の趣味だけじゃないっちゅけどね。こんなんだから生き遅れるのにな、かわいそうに。ガイアは黙っていろ。まったく、どうせ直すなら、なぜまともにしなかったんだ。だって普通じゃつまらないじゃない。面白いとかつまらないの問題か。こらこら、ダメだぞ。喧嘩はやめるんだ。俺様たちは固い友情で結ばれた仲間同士、どんな時でも手を取り合って一致団結、みんな仲良く。その気持ち悪い喋りはやめろと言ってるだろうが。そろそろですね、会議を始めたいんですけど。ああ、ならさっさと始めろ。貴様が議長だろうが。ごめんなさい。レイちゃんに八つ当たりしちゃダメよ、かわいそうに。それに会議と言うてもな、今さら何を話し合うんじゃか。世間じゃすっかり七賢人は悪者ってイメージが定着しちまったっちょからね。それは皆さんが手段を選ばずに暴れたり、簡単に正体を明かしたり、その上負けたりを繰り返したからで。何もしていない貴様が偉そうに言うな。負けたくて負けたんじゃないわい。痛いところを疲れたな。でも言っていいことと悪いことがあるぞ。すみません、すみません。
ちのせいで何もかもが台無しよ。むしろ貴様のようなクソガキのせいで元々の印象が悪かったんじゃないのか。それもあるかもしれんな。この小娘の性格の悪さは折り紙付きじゃし。なんですって。これは広報担当もいよいよ交代っちゅかね。ついに真のマスコットの出番っちゅ。ワレッチューちゃんの需要はニッチすぎるんじゃないかしらね。ほら、喧嘩はやめろと言っただろう。そんなに元気が有り余ってるんだったら、よし、その元気俺様が全部受け止めてやる。さあみんな全力でぶつかってこい。どうせあいつがいてもうるさいだけじゃ。幼女のくせにヒステリックなんてたちが悪いっちょ。アブちゃん、見た目は子供だけど実は結構年だもんね。さてっと、アブちゃんがいなくなったところでちょっとあたしの話を聞いてもらえないかしら。なんで真面目な話ね。あたしたちってば結構追い詰められちゃってるのよ。この状況をひっくり返すにはかなり大きな手を打たなきゃいけないと思うの。お、大一番ってやつだな。うんうん、いいじゃないか。燃える展開だ。なんで皆さんあのネデスさんの話だと真面目に聞くんですか。オカマの話だから聞くんじゃなくて、豊島の話だから聞かないだけっちょ。そんな意地の悪いこと言わないでくださいよ。はい、そこ無駄口叩かないで、具体的にどうするかっていうと。なるほどの。ではようやく実戦投入できるんじゃな。つまらん役回りだな。じゃあまたおばはんと一緒っちゅか。嫌な予感しかしないっちゅ。おう、任せておいてくれ。君の期待にはバッチリ応えてみせる。あれ、なにレイちゃん、またあれも一緒に行うんですか。今さら躊躇してもダメ。あたしたちもう割と引き返せないとこまで進めちゃってる。それはそうですけど。それじゃ決まりね。みんなの準備が整い次第結構よ。くれぐれもアブちゃんにはバレないように。どういう意味ですの。しかしあなたも飽きもせずよく通ってくるわよね。それはもう可愛い妹に会うためですもの。ささ、
ネプリアちゃん、もっとこちらに。またそうやって抱きつく。まったく、女神の仕事をほったらかしてのんきなものね。フルルート目当てに通っているあなたにそれを言う資格はないと思うけど。うるさいわね。それを言ったらあなただってそうでしょ。あの皆さん、お仕事ってもう言うだけ無駄ですね。多少仕事が遅れても問題ありませんわ。私たち姉妹の力を合わせればこの大陸くらい一気に。はい、またなんか柔らかいのが押し付けられてる。はあ、もう疲れた。あの子もだいぶパワーアップしてきたね。こりゃ私もうかうかしてらんない。うわあ、またネプギアがエルパワーで洗脳されそうになってる。あなたではサイズ的にこのような慈愛に満ちた抱擁はできませんものね。こんなのなの。ギアちゃんいいな。ねえノワールちゃん、私たちもギューってしようよ。はあ、いやよ。そんな恥ずかしい真似ができるわけが。じゃあブランちゃんは構わないわ、むしろウェルカム。やったー、ブランちゃん。ギュギュー、程よい柔らかさ。何よその小バカにした笑いは。わー、ムカつく。やめなさい、その顔今すぐやめなさいよ。あの皆さん、声出しちゃって。そういうのは子供が真似したがるのでよくないですよ。イストワール、ギュー、ギューレス、ギュギュー。的確すぎる表現ね。
子供は素直ですわね。ちょっとどこでそんな言葉覚えたの。ネプギアが言ってたのよ。ピアちゃんに教えてもらったです。え、違うよね。ネプギアが、本当に違うよ。私はダメな女神はダメ神だねって話をしただけで、決してお姉ちゃんのこととは。ネプテンヌのことダメで可愛いって言ってた。それは言ったけど、そういう意味じゃ。私はマシな国になるかもって思ったけど、これじゃあ当分はラステーションの天下が続きそうね。いつあなたが天下を取ったのかしら。さすがに聞き捨てなりませんわね。あら、ただ事実を述べただけよ。実際獲得してるシェアはダントツだし、他の国を見渡しても凋落著しい大国に、初期戦略に失敗した国に、ひたすら我が道を歩み続けるぬるい国。ほら、どう考えたって盤石じゃない。あんま調子に飲んじゃねえぞ。はいはい、誰かさんは図星を疲れるとすぐに切れちゃうのよね。あまり余裕をかましているとそのうち足元を救われますわよ。むしろ救ってみてほしいものだわ。まったも、そんな。ドワールちゃん、なんか嫌な子になってる。私の経験からすると、ああいうこと言った後のノワールって大抵ろくな目に合わないんだよね。はあ、なんだか目に浮かぶようだよ。数分後、そこには予想外の事態に慌てふためくノワールの姿が。教会の電話が珍しいですね。あ、私が出ます。もしもし、こちらプラネティアヌの、はい、いますけど。ノワールさん、ラステーションの教会の方からお電話です。私に何かしら。もしもし、変わったわ。もう国中のネットワークがぐちゃぐちゃ？なんでそんな。ハッキング？ちょっと待って。すぐに戻るわ。大変よみんな、私の国が。あらあら、早速足元を救われたようですわね。盤石ってどういう意味だったかしら。そんなこと言ってる場合じゃないでしょ。これはきっと七賢人の仕業で。溺れるノワールも久しからず、ただ春の夜の夢のごとし。おお、ネプちゃんインテリっぽい。あなたたち、いいわよ、これくらい私一人で解決できるんだから。あ、ノワールさん、よかったの？お姉ちゃん、ちょっとからかいすぎちゃったかな。ノワールが煽り体勢低いの忘れてたよ。あれくらいいい薬よ。そうですわ、あの子は一度痛い思いをした方が。あれ、また。あは、本当に珍しいですね。普段はめったにならないのに。あ、ばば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 ば、今度は私の内蔵電話？なんでしょうか。これは定番のパターンかな。
私も嫌な予感がビンビンしてきたよ。はい、わかりました。ブランさん、ルビーの教会で大暴れしてる人がいるそうです。確かにお伝えします。ベールさん、リーンボックスの街中に気味の悪いモンスターが出没してるとのことです。なんですって？ああ、やっぱしネプちゃんの嫌な予感的中だ。また懲りずに手出してきやがったか。今度こそお前知らせてやる。私の町が二度も襲撃を許すなどと、こうしてはいられませんわ。バイバイ、気をつけてね。もう一気にみんないなくなっちゃったね。これで少しは静かに。ネプコ、いつまで喋ってんのよ。すまないです。さっきの続き。まあ、なんないよね。この子たちがいるんだもんね。よし、もう一丁やるか。やだ、さあかかってこい。あの、そんな遊んだりしてていいのかな。そうですよ、これはきっと七賢人が本気で仕掛けてきたということです。ブレ…平気なんじゃない。この国一番ちっちゃいしさ。ちっちゃくてよかったね。そこは女神として喜んだらいけないんじゃ。たとえプラネティウヌが無事だからって遊んでいる場合ではありませんよ。それならそれで他の女神の方々を助けに行ってあげてください。へえ、それこそ平気じゃない。ノアルたちなら一人で何とかしちゃおうって。そうかな。ノアルちゃんもブランちゃんも。ブルルートさんがそれを言っちゃうんですね。それも一理あるような。しょうがないな。結局みんな私がいなきゃダメだってことだよね。このお二人だけでは不安ですので、ネプギアさんも。はい、ちゃんとついていきますから、お留守番よろしくお願いします。ネプネプ、お出かけしちゃうですか。うん、ごめんね。帰ってきたら遊んであげるから。んじゃ、イーズン、この子たちよろしく。行ってきます。何よ、ネプコのやつ。